こんにちは、小粒です。さあ、私は現在北海道は苫小牧港にいます。トータル約3ヶ月ほど滞在いたしました。北海道いよいよ出ます。このハイエースにお引越しして福岡を出発してから今日に至るまでに約3ヶ月ちょっとっていったところなんですけど、これまでの北海道旅の中で一番ゆっくりとね、その土地を見ながらじっくり過ごせたこの北海道旅だったなと思います。ということで、この私のお家 FR 夏タイヤということで、雪が降ってはもう身動きが取れないので雪が降る前に出発したいと思います。ということで、だんだんね、雪国を避けて南下していこうと思っているんですけれども、取り急ぎまずはこの撮影日の3日後に関東の方で自分のイベントがありますので、それに間に合うようにですね、まずは関東まで一気にワープしていきたいと思います。東北すっ飛ばしちゃうんですけど、また後でイベント終わり次第回っていけたらなと思っております。そんなわけで、ベストな移動手段がこちらの苫小牧港にあります。株式会社三井商船サンフラワーさんがやっている苫小牧から茨城の大洗港に行くフェリーでございます。今回この航路初めて。ちなみにサンフラワーって、あれ九州から関西までの便の船じゃなかったっけと思っていたらですね、なんと2023年10月1日、本当つい最近、このサンフラワーと三井商船フェリーが合併して新しい会社の名前になって、サンフラワーという名前もついているらしいです。ということで、初めての航路ワクワクしておりますが、今回は苫小牧から大洗へワープするの巻船旅やっていきましょう。ハイエースごと移動します。ということで、本日乗船する船はこちら、サンフラワーの船だ。6時45分発の夕方便です。大洗港に到着するのは翌日のお昼2時です。ということで、所要時間は19時間15分の航行となります。ちなみにこれもう1便ですね、深夜便がありまして、本当に深夜ですね、夜中の1時半出発して日付を越さずに当日の夜7時半に大洗に到着する便もあります。逆航路もだいたい似たような時間帯ですね。で、今回私が乗るこちらの夕方便のサンフラワー、札幌かな、富良野かな、こちらは旅客定員590名、7階建てのとっても大きな船です。それじゃあ乗船手続きに行ってまいりましょう。苫小牧西港フェリーターミナルですね。ちなみに前回私がバイク旅の時に京都の敦賀から北海道行きの新日本海フェリーに乗船した際、到着地苫小牧港だったんですが、この西港ではなくて、もう一個結構離れたところにある東港っていうのかな、の方だったんですよ。この西側の方の港、こんなに賑やかなのにかなり驚いてます。ちょっと楽しいということで、フェリーターミナルの大きさも桁違いなので、ちょっと楽しそう。中もいろいろ見てみましょう。じゃーん、ということで乗船手続き完了いたしまして、こんな可愛いカードをもらいましたよ。これが乗船券、新サンフラワーフラノという名前でした。今回もですね、一番最安のお部屋ツーリストを取ったんですけれども、今まで私が利用してきた関西から北海道行き新日本海フェリーや、九州から関西に行く名門太陽フェリー、阪急フェリーなどなどのツーリストという名称のお部屋はというと、ちょっとしたカプセルホテルのような半個室状態の、一応プライバシーが確保されているお部屋だったんですが、今回この商船三井サンフラワーの苫小牧大洗便のツーリストはですね、雑魚寝部屋です。これは久々に船旅やってるぞ感きましたね。ということで、じゃん、あの至る所にね、もうザ・サンフラワーの模様が入っててびっくりしたんですけど、2階待合室こんな感じで、空港チックじゃないですか。ちょっとじゃんじゃーん、大きな駅の待合室っていう感じもしますが、こんな感じで
レストランが入っていたり、充電ができるようなカウンターがあったりとか、快適に乗船までの時間は潰せそうです。あ、フェリーターミナルショップ、コンビニエンスストア、お土産。うん、買い物にも困らないですね。お寿司屋さんもある。フェリーターミナル店限定日替わり海鮮チラシ、いいね。あ、ホッキバターぶり、これね、これね、苫小牧といえばホッキカレーと言われてて、私ちょっとこのフェリー乗る前にカレー食べに行こうと思ってたんですけど、ちょっとあんまり時間がなくって、まあ、あのフェリーに乗ってからフェリーご飯がありますんで、レストランが、まあ、そっちをレポートするのもいいのかなということで、ちょっと今回は食べれなかったんですけど、苫小牧といえばホッキカレー、次回は食べたいと思います。気になる、食べたことある皆さんいますか？次回はちょっと食べたいと思います。55周年、長い歴史を持ってますね。トマチョップ。さて今回もですね、今までの反省を生かし早めに90分以上前に到着したんですが、もう乗り込んでるみたい、続々と。結構早めにですね、船の中に入れるみたいなので、早速乗り込んでいきたいと思います。さよなら北海道。めちゃめちゃいい PV だね。はい、というわけで船内入りました。サンフラワーフラの中はこんな感じ、めちゃくちゃ綺麗です。私今まで乗ってきたフェリーは真ん中が広くロビーで吹き抜けになっているところがほとんどだったんですが、この船はサイドに長くロビーが作られていて、この辺ね、こう長く共有スペースで、こっから内側の方に客室があるっていう作りですね。上も同じような感じみたい。内装のデザインはなんかラグジュアリー感がありますね。綺麗な売店もある。サンフラワーのお土産やお菓子、雑誌とか、あとは生活用品的なものが一通り揃ってますね。キッズルーム、なんかアニメが流れてる。あ、これめっちゃいい記念撮影スペースじゃん。来ちゃおうかな、これ後で。なんかね、さっきからね、すごい動線に完璧にこのね、案内が続いてるんですよ。牛乳自販機、牛乳自販機。この辺はランドリーと、あ、いいね、立派な展望浴場がある。最上階じゃないんだね、これですか、牛乳自動販売機。さすが北海道航路。廊下にマッサージ機が並んでます。ペットルーム、ドッグラン、ドッグランもあった。あ、ペットのお部屋がそこにありますね。ペットホテル的なね。ドッグラン、あー、あるある。あ、すごい。ワンちゃんたちが走り回れるところもあるんだね。え、これは初めて見ました。ペット同伴の方に優しい。これはこんなんできるんだ、船って。さあ、ということで先ほども言いました、本日の船の醍醐味ですよ、最安のツーリスト部屋。行け。なぜか自動ドア。すごない？
じゃーん、ツーリストザコネビアです。今までの私のフェリー旅を見ていただいている方は、見慣れたツーリストの光景といえばカプセルホテルっぽい寝台のね、一応の個人のスペースが確保されたセミシングルぐらいの狭い空間の個室だったと思うんですけど、今回この船のツーリスト一番安いお部屋はこちらですよ。見て。でもね、これまた別のフェリーの航路とかだと、もっとね、特に沖縄行きかな、鹿児島から沖縄行きなんかはもっとね、こうプライバシー空間ないみたいな雑魚寝部屋があったりとかして、旅の旅情をかきたてられる空間ですよね。すでに何名か今日いらっしゃるみたいなので、皆さんと一緒に空間を共有して寝ようと思います。でもね、これのすごいところがこれね、じゃーん、これで一応あれだね、病院のベッドみたいな感じで隣の人とカーテンで仕切れるようになってるみたい。これは嬉しいね。あ、照明と充電と物置、ちょっとした物置、手すりで荷物ここに置けるんだ。この狭い雑魚寝部屋ながらに工夫がちゃんとされてるね。じゃちょっと敷こうかな、早速荷物置いてね。はい、多分こんな感じだと思います。マットの幅結構狭くて、シングルのキャンプマットぐらいの狭さかな。寝返り打つには一般的な男性とか大柄な方はだいぶきつそう。私は余裕。どっちも伸ばしたらまあこんな感じ。まあこれまでテント野宿とかね、快活泊とかやってたんだったら余裕じゃないでしょうかね。私はこういうのワクワクしますね。で、ちょっと盗難対策、ここだけだと難しそうなので、貴重品とかはロビーの方の貴重品入れのコインロッカーとか使わないといけないかなと思います。で、私はちょっとこれ高すぎて、ここに重い荷物をよいしょって持ち上げて入れるのはちょっと無理だったんで、もう直置きになる感じですね。これはちょっと対策する必要がありそう。注意書きもあります。そして目隠し、アイマスクとか耳栓も売ってるよって書いてあります。さあ、ということで、とりあえずご飯の時間になったのでレストランの方に行ってみましょう。さて、一つ上の階、6階へ行きます。こっちにレストランがあるらしい。わー、すごい作りだね。内装すごい綺麗、みんながくつろぎスペースもいっぱいあるし、で、ここにいっぱい客室があるんだね。で、レストラン、ビュッフェ、バイキングらしいです。レストランめちゃくちゃ綺麗だよ。で、夕食朝食、あ、セットになると安いですよっていうやつね。ただし多分私は朝早起きできないから夕食のみ、ごめんね。はい、よそってきました。ちょっとね、ちょっとずつ取らないと食べきれないんで、美味しそうなのがいっぱい。いただきます。うん、美味しい。食べすぎるわこれ。あとね、デザートもあったから余力を残していきたいところです。バイキングあるあるなんだよなこれ、デザートにたどり着けない。船が動き出しました。食べてる間に、あ、さよなら北海道、食堂からさよなら。じゃーん、来ました。デザートタイム、正直もうちょっとお腹いっぱいなんですけども、食べなきゃ終われない気がして。お客様はお早めにお取りくださいませ。なお、本日のレストラン閉店時刻は午後20時でございます。うん、わらび餅の中にあんこが入ってる。お楽しみくださいませ。食べ過ぎた、お腹いっぱい。お腹いっぱいだよ。
ないから。さあ、ということで残りのちょっとレストラン以外の5階のエリアもちょっと見学していこうかな。売店でカップ麺とかをね食べる場合はこういう給湯器、冷水器など必要になってくるかと思います。そして売店時間外でもお酒が飲めるよ。喫煙室、出ました、フェリーあるある、レトロなゲームコーナー、ラインナップがいいね。さあ、そしてもうちょっとご飯食べちゃってたんで出港の様子見れなかったんですが、あ、すごい、見て見て、ちょっとカメラに映ってるかな、ちょっと風強すぎ、イカ釣り漁船の明かり軽いな。ということで、さよなら北海道。ちなみにさらに上7階はスイートデラックスなどのお部屋がある階です。私は行けません。はい、ということで一通り中も見て回ったところで、今度は行きますか、展望大浴場、楽しみ。いやー、いい湯でした。もうちょっと今暗いのでね、何もちょっと見えなかったんですけど、明るい時間に入ればオーシャンビューでね、大変気持ちいいんじゃないかなと思います。露天風呂とかは特になかったんですけど、サウナがありました。すごく綺麗で過ごしやすかったです。じゃあ、翌日朝です。同室のね、おじいちゃんおばあちゃんたちが朝ドラを見始めた音で目が覚めました。ということで、明るくなった船内、今日は完成です。じゃーん、結構ね、陸に近いところを走ってるんだなとびっくりしました。現在は福島県沖を航行中ですね。常にこうやってね、陸地が見えている状態で、陸に沿ってね、大洗を目指して南下してきている状態です。おー、うわー、おはよう、めっちゃいい天気だ、風も全然なくてあったかい、びっくりだ、やっほー福島。こんな感じで陸に近いところをね、比較的ずっと走ってきてるんで、電波ギリギリ入る状態です。お部屋の中に入っちゃうともう圏外になっちゃうんですけど、窓際に近いところとかにいるとギリギリドコモだと1本2本入るかなっていう感じ。うーん、最高の天気です。煙、湯気もくもく上がってるよ。お昼のレストランも開きましたね。昼食メニューは結構シンプルに、うどんとカレー、トーストセットにケーキセット、スムージーメニューなんていうのもあるよ。あ、美味しそうなのがいっぱい。迷うんですけど、寝起きで昨日の残りのパンがもったいなくて食べてしまったので入りません。見すぎました、ちょっと貧乏症が出てしまった。あ、昨日のバイキング結構高くてね、お金使っちゃったんで、ここは節約しましょう。レポートできず、させん。港に入ってきました。ヤッホー大洗、そろそろ到着です。着岸しました。着いたぞ大洗、車乗ります。お疲れ様でした。
到着です。茨城上陸。はい、ということで下船しました。お笑い校です。ありがとう。サンフラワーフラノ、大きくてとっても綺麗な船でした。そんなわけで、せっかくお笑いに来ましたので、初めましてです。お笑い、この辺のちょっと海産物食べたいと思います。今日お昼をねフェリーの中で食べなかったんで、着岸後すぐ即ご飯ということで、さっきちょっと Google マップ見たらですね、気になるところを見つけたので行ってみようと思います。それでは本日からよろしく関東。なんか馴染み深いとこ来た。ネクスト明太パーク、ちょっと気になる元福岡県民。さあ、ということで向かってるのは本当ね、この港から1キロぐらいのところにある大洗の、これだこれだ、海鮮市場エリア。この辺は、港なんで魚市場があるみたいで、ここから直結して海鮮系が充実してる食堂がね密集してるんですよね。でその中でもちょっとマジかって思ったのが、はい、漁港とじゃーん、魚市場や大洗農産物直売所とかね、いろいろ入ってるエリアの、だいたいほらお寿司とかさ、海産物卸問屋、海の幸系が入ってる中で、見てください、ライダースカフェがあるので、この店の一帯のね、生しらす丼、釜揚げしらす丼、まずこの海産系のしらすがこの辺り有名だよっていうのを調べたら出てきたから、しらすの美味しそうな店見つけたと思ったら、なぜかライダーズカフェもやってたっていう。気になるので行ってみます。ライダー丼ってあるよ。でもこっちも気になるんだよね。あ、こういうのが机の上に置いてありました。いいね、なんかライダー雑誌の切り抜きかな。おほー、美味しそう。食堂兼ライダーズカフェ、ライダー丼カスタムはセットで添えられる明太子やちりめん山椒をトッピングし、味変して食べるのもおすすめ。いいね。てるー、いきます。うん、いいね。いただきます。おいしかったです。でちょっとこっちのこのエリアも気になるので中入ってみましょう。わ、すんごい、めっちゃいい匂いする。わ、これこのまま焼けるのか。うわ、こんにちは。おー、大きいね。次回またこっからフェリーに乗るような機会があればこの辺も行ってみたいな。はい、ということで今回は北海道を後にしまして関東までやってきました。リポートでした。やっぱね、船の旅は快適です。最高。乗り物で遠くに行きたい、我々のようなタイプの人間はですね、本当フェリー旅っていうのは旅に欠かせない密接な関係のあるやり方、乗り物だと思います。皆さんもね、まだ乗ったことのない航路、ぜひ新しく乗ってみてはいかがでしょうか。そんなわけで次回からは本州降りてきましたんで、ひとまずここからちょっと高速に乗ってですね、次イベント会場である小鹿野へワープしたいと思います。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。